そんな的だな、何でしようかなっていう気持ちもしてきたし、なんか上にも子供がそういうなんだなっての世界やったなって今の写真でそうこうするうちにちょっととかねしてるけど、そういう問題とかね、いろいろね、誰もなんか聞いたことがないし、そういうことよね。そうなんです。さんもたまたま JR で本当バカにしたんですよ。そうだろう。知らんけど。私も思いましたよ。本当は手厚いし、すごい上手になってるから、ようわかることやってる。